私の方だけでした多分。何私の方って？ひつまぶしだったじゃん。あ、そういうことか。そう、うな丼だったじゃん。ずるい。濃厚マヨネーズよ。最近マヨネーズに近づけることに成功しました。ほぼマヨじゃない。ほぼマヨ。上品な。めちゃくちゃ濃厚だねこれ。ね。
厚な味なかなか手に入らない。こんな味食べたことないかも。わからんだけど、これうますぎ。今日はね、アジの香りだから七取らずが大興奮。なんか嬉しいらしいよ。島らっきょうマスターやな。島らっきょうすごい美味しいな。こめっちゃうまい。れちょっと塩もみしてからって書いてあったの。味がすごい入ってるよね。これね、山椒を噛んでからお汁をいくとね、うまいいよね。マリアージュするよね。めちゃくちゃ出しててる。うん。
庭の葉っぱだから一緒に。葉っぱとね。そうそうそう。今年は葉っぱもいい感じだから。いますね。葉っぱがうまいこれ。いつもガシガシのるこれ。すごい柔らかいねこれね。今年はまめに摘んでますのよ。うまい。うまいでしょ。お肉とキノア合うね。合うでしょ。これね、茹でてね、冷蔵庫入れといたらしばらく楽しめるからいいんだよ。おお。ビワの缶詰って感じ。ビワが革命的に美味しくなる。これはうまい。しかも色も綺麗だしさ。桃っぽい。でも桃っぽい。香りはビワ。わかる。うまいこれ。豪華絢爛チャーハンになります。こんなうまいチャーハンはね食べれないよ。
お肉がねめっちゃ入ってる。どこで食べんだこれアスパラもうまいよこれ。アスパラねすっごい見事なサイズのだった。うん来年にはこのくらいの取れるかな。そうやね来年取り放題やからね今年もまだねちょっと温存してるからね。チャーハンに合うね。うんうんチャーハンにエビ入れてって言われるかなと思ったんだけどちょっとしかささみが美味しいよね。プリップリだねこれね。うん